どうも HSC の三浦です。本日6月2日、まあ本来なら、6月解禁なら解禁2日目になるんですけれども、まあなんとか1本、朝5時にですねキャッチすることが、できましたので、その動画を、ご視聴いただきたいと思うんですけれども、まあご視聴いただいてからですね、このポイント選択の理由と、まあ、ヒットパターンを少し、解説していきたいと思いますので、まずひとまず釣れた動画を、見ていただければと思います。どうぞ。はい。で、まあ、ヒットパターンなんですけれども、ヒットパターンは今画面の向こう側に見えるテトラがありますよね。で、その辺がギリギリカーブで水が効いていて、水深がある、ところなんですけれども、大体この辺ですね、この中央から少し下流より。で、まあ、おそらく、かかったマスが、テールフック2本がかり、金木に入ってる形だったので、まあ、テトラ際の水深の深いところに、定位していたマスが、追ってきてちょうどターンする、ターン仕掛けたあたりで、食いついたっていう、パターンが、ヒットパターンになります。ではポイント選定の、理由なんですけれども、まあ先日2日3日前にですね、ここよりまあさらに上流のところで、2本かけて、まあ、本来その辺で、やりたいところなんですけれども、まあちょっとポイントを変えてやりたいということで、さらに下流の方に、下ってきまして、まあ、6月解禁にバンバン釣れるんで、まだここよりもさらに下流でも釣れるんですけれども、まあちょっとここで撮りたいなということで、今日はこのポイントを選びました。で、釣れる、まあ、根拠と、なるものとしては、本来ここよりもう少し下流ですね。まあ、この辺あたりが、実績のあるポイントで、まあ、大体対岸からやるパターンが8割、9割なんですけれども、その辺の流れがちょっと死んでる状態で、ここっていうのがカーブの、
カーブが終わって、ストレートが続くポイントなんですけれども、このカーブの当たりのおかげで、まあ、本来あまり魚がかからないところなんだけれども、カーブが当たってるおかげでその流れが生じて、水が効いてるというところで、まあ、サクラマスが定位するには十分な水深が、あって、まあ、流れも効いているというところで、いるんじゃないかという、まあ、推測で、今回対岸から、ウェーディングをして、そのポイントを狙ってみました。でやっぱり減水期ということで、どこも水がないんですけれども、ハイシーズンハイウォーターで、なかなか魚が出ないポイントもやっぱりこう水が下がった時にすごく適水性ができやすくて、いいポイントになる、場合もありますので、まあ、そういうところを、早期のうちにチェックしておいて、減水したタイミングで、こういうポイントを選ぶというのが、まあ、一つのメソッドに、なっております。まあ、たまたま釣れたといえば本当にたまたま釣れた感じではあるんですけれども、ポイントの選定の理由としては、そういうところになります。